今の選挙情勢、率直に言ってですね、自民公明がかなり票が固い、そして民進党も蓮舫さんはなんとかいける、共産党も山添さんなんとかいける、最後の6議席目なんですよね。この 6議席目を大阪維新が取れば、大阪維新というのはもう安倍さんベタベタですから、ですから事実上の改憲勢力そのものですから、そうすると3分の2を安倍さんに与えてしまうことになります。これを阻止するには今の情勢の中では小川と翔さんに頑張っていただくしかない。いよいよ今日最後の話になるかもしれません。やっぱり最後の話ならやっぱり憲法の話をしなくちゃいけない。最後に私は徴兵制のことについて危ない、そのことを話させていただきます。安倍総理とりあえず去年の秋にずっと続いてきた憲法解釈を一人で変えてしまった、あの自分のところで勝手に解釈変えてしまってどんどん走っちゃう人、この安倍さんだからますます危ない。今日本の憲法はですね、徴兵制をしてはならない人はどこにも書いてないんです。ただ憲法の解釈で徴兵制はできない、意に反する区域をしてはならないという憲法の規定があるから、徴兵制は意に反して兵役に就かせることはできないという憲法の解釈で徴兵制はできないことになっているんです。しかしですね、自民党の憲法改正草案、安倍さんが憲法を変えようとしている自民党の憲法改正草案を見たら、私はどうしても気になる言葉が入っている。憲法の全文にですね、平和の理念がなくなっただけじゃなくてこういう一文が入っているんです。国民は国と郷土を誇りと気概を持って守る、いいですか、国民は国を守る義務があると書いてあるんです。そうしたらこういう解釈ができませんか。国を守る、兵役に就くことは誇り高い任務なんだ、誇り高い任務なんだから、それは不役じゃない、苦しみなんかじゃない、本当に誇らしいことなんだ、だから不役じゃないんだ、だから徴兵制を敷いてもいいんだって、こんな解釈ができるんじゃないですか。安倍さんならやりますよ。だって自衛隊は海外では派兵、海外派兵はできないと言ってたものをできると言っちゃったんですから、解釈だけで、それで数の力で押し切っちゃった、危ないですよ。私はあの一文に徴兵制を、いきなり徴兵制、国民は兵役につく義務があるなんてことを書いたら、国民の多くの人が怒りを持ってダメだって言うでしょう。だからうまーく言葉でごまかして徴兵制を取るとは言葉では書いてないけど、しかし徴兵制が取れるようなそういう仕掛けがしてあるんです。小川さんの方から応援したいという意見があったかな、はい、どうしてこっちに来るのか、はい、そういったものがありましたら、はいはいはい、まあ総論的にはですね、もうとにかく期待に応えてしっかり頑張るということでございますけども、ただ今の状況でやはり3分の2を阻止するという意味ではですね、この会見を阻止する人たちはどうやら私に集中していただくことが必要なんではないかというふうに私自身も思いますので、私はしっかり戦いますので、ぜひ皆さんの票を集中していただいて勝たせていただきたいと思っております。6人の定数でですね、5人までは GG 公と民進党の蓮舫さんと共産党でほぼ固まったと、あとの6議席目がですね、今小川敏夫さんと大阪維新の候補者の間で争われている、大体各党の世論調査もほぼ同じで結果が出ています。ですからそういう意味ではですね、大阪維新というのは簡単に言えば安倍さんのまさに一番考え方が近い改憲派ですから、改憲派が3分の2取るのか、改憲派の3分の2を阻止することができるのか、まさに小川さんの当選かどうかにかかっていると、こういう状況だというのはほぼ関係者の共通の見方です。そのことを皆さんにも知ってもらってですね、
何としてもここは誰に入れようかなと思っている中で、ギリギリのところにある上さんを当選させて3分の2を阻止すると、そのことを今一生懸命私の方でも訴えているわけです。改選層から改選層は反対に全部消して有権者もちゃんと消して、他の有権者もちゃんと票として雇われようないや、もうはっきりしてます。安倍、私も彼を知ってますけど、それなら大阪維新に入るべきじゃないんです。大阪維新に入ってて、そういうのはですね、安倍さんが自民党の改憲草案は必ずしもその通りやりませんと言ってるのと同じですよ。つまり自民党の案を一軸同じじゃなくたっていくらだって同じものは作れるわけですから、もうそういうことを言うんだったらちゃんと大阪維新から出るべきじゃないですよ。もうはっきりとその松井さんも前あれの橋本さんも憲法改正を言ってるんだから、一時期同じかどうかは別です。もうはっきりしてるのにそれを言い訳をしてるっていうのはそれはごまかし以上の問題何もないです、ね。